皆さんこんにちは。株式会社ジョブレインボー CEO の星健太です。 LGBT の理解と D&I の組織浸透を実現する e ラーニング導入編、ダイバーシティ&インクルージョンとは。この導入編では D&I、 つまりダイバーシティ&インクルージョンがなぜ組織に必要なのか、そしてなぜ LGBT について知ることが必要なのかを解説します。まずダイバーシティという言葉、これを聞いて皆さんはどんなことを思い浮かべるでしょうか。直訳すると多様性、他にも障害、人種、女性活躍という言葉を思い浮かべますよね。次にインクルージョンですが、これは聞き慣れない言葉かもしれません。こちらは認め合う、受容する、理解し合うというイメージと結びつく言葉です。つまりダイバーシティ&インクルージョンとは、多様な人材がいてその違いを理解して生かし合うという考え方です。ダイバーシティを推進するだけでは足りないという例を示します。 X 社は女性活躍を推進しようと5人の男性の商品企画チームに女性 A さんを1人入れました。これによって X 社の商品企画部門は多様なチームに少し近づきました。しかし A さんは周りの男性に認められなければならないと5人の男性と同じように考え、話題を合わせ会議では同調するような意見を言いました。 A さんは夫よりも育児の負担が大きく、残業はあまりできないため、違う意見を言うことで女性がいると足手まといになると思われたくなかったのです。これでは X 社が A さんを商品企画チームに入れた目的は果たせません。ここで必要なのがインクルージョン、違いを理解し生かし合うということです。5人の男性と違う意見も言ってもいいという雰囲気があって、初めて A さんにしか出せない意見、例えば女性のお客さん目線の提案が出せる、そして多様性あるチームによるより良い商品企画につながってくるんです。ダイバーシティを考えるにあたって重要な視点があります。それはダイバーシティには見える違いと見えない違いがあるということです。見える違いから見えない違いへ、社会の流れが大きく変化している時代に皆さんは生きています。最後に見えない違いです。日本人の見た目で日本語を話していて、でも国籍はアメリカという人も少なくないですよね。皆さん一人一人が持っている価値観も見えない違いです。家族構成、一人親であるとか、介護が必要な家族がいるといった事情は見えない違いです。これまでは人種差別をなくしていこう、男女の平等を図っていこうというような見える違いをどうインクルージョンしていくかがテーマの時代でした。これからは見えない違いへ視点が移ってきています。最後に、なぜ多様性を理解し生かし合うこと、ダイバーシティ&インクルージョンに企業がこれほどまでに向き合う必要があるのでしょうか。重要なキーワードが心理的安全性です。そんな心理的安全性がある環境には、お互いの違いを認め合い生かし合うことが不可欠です。ダイバーシティ&インクルージョンに取り組み、心理的安全性が高い職場を作ることは企業の強みになるのです。LGBT の理解と D&I の組織浸透を実現する e ラーニング基礎編、 LGBT の基礎知識を知ろう。この基礎編では、 LGBT とは何か、言葉の成り立ちや意味について、そしてどのように人々の性のあり方は決まってくるのか、性の多様性についてを解説します。LGBT という言葉、最近皆さんも耳にすることが増えてきたのではないでしょうか。 T はトランスジェンダー、心と体の性別が一致していない人です。上の3つと下の1つを分けてみました。なぜだかわかるでしょうか。上の3つは
好きになる性が異性だけではないという点でのマイノリティです。同性が好きな方、両性が好きな方です。そして下の一つ、トランスジェンダーは好きになる性のマイノリティではなく、心と体の性が一致していないという点でのマイノリティになります。LGBT、性的マイノリティの方はどれだけ世の中にいるでしょうか。日本のとある調査では LGBT の方は 8.9% いると言われています。つまり日本の人口のうちの1100万人。イメージしやすく例えると、佐藤さん、鈴木さん、高橋さん、田中さん、伊藤さん、渡辺さんという日本で最も多い6つの名字の方を合わせた人口より多く存在するということになります。おそらく皆さんの周りにもこういった名字の方たくさんいると思いますが、その数と同じくらい LGBT の人が周りにいるという方はほとんどないのではないでしょうか。多くの当事者は皆さんの周りにいないというわけではなく、差別や偏見を恐れて言えないのです。人の性のあり方、セクシュアリティは4つの要素によって決まります。1つ目が身体的性、生まれた時の体の性別。2つ目が性自認、自分をどの性別だと思っているのかという心の性。3つ目が性表現、服装、髪型、振る舞いなどにおいて自分をどの性で表現したいかという社会的な性。4つ目が性的指向、これは誰を好きになるのかという好きになる性を指す言葉になります。そうなるんですね。では次に LGBT の G、 ゲイの方のセクシュアリティがどうなっているのか、 B さんの4つの要素を見ていきましょう。まず身体的性、生まれ時の体の性別は男性です。そして性自認、心の性も自分のことを男性と思っています。3つ目に性表現、これも男性です。最後、性的指向の部分だけ同性である男性だけを好きになります。ということなので、身体的性と性自認は男性で一致しているため、これは多数派と同じでシスジェンダーになります。ですが、性自認が男性で性的指向も男性のため、男性同性愛者ゲイとなるわけです。このように性の4要素は必ずしも男女どちらかだけに振り切れるものではなく、一つ一つがグラデーションになっていて、そのグラデーションが複雑に絡み合って、皆さん個人個人のセクシャリティが決まってくることになります。 LGBT の理解と D&I の組織浸透を実現する e-learning 応用編、 LGBT と職場対応、あなたができること。この応用編では、カミングアウトを受けたとき、ハラスメントを見かけたとき、どう行動すればいいのか、心構えについて解説します。早速ですが、こんな場面を想像してみてください。ワンオンワン面談など、二人きりのときに、同僚や部下、上司から、実は私はゲイなんです、とカミングアウトされたとき、皆さんはどう思うでしょうか？どう発言したり、どう行動するでしょうか。ため、かける言葉が見つからないときは、こんな言葉をかけてみてはどうでしょうか。伝えてくれてありがとう。そうなんだね。と、まずカミングアウトを受け止めたことを姿勢や態度でも示すことが大切です。また、人によってカミングアウトの理由はそれぞれなのですが、単純にあなたに伝えたかった、信頼関係を築く上で嘘をつきたくなかった、という方もいらっしゃいます。カミングアウトした当事者の側も思わぬ質問にうまく答えられないことがあります。そういう時に答えなくていいことと伝えたいことというのを分けられるので、ぜひ質問の前に使うといいのではないでしょうか。よかれと思って動こうという気持ちはすごくわかりますが、第三者によるセクシャリティの暴露はアウティングといって非常に危険な行為です。飲み会の席でこんな発言があったとします。〇〇さんって、そっちの人って噂がありますけど、
本当ですか？うちの会社は偏見ないので隠さなくていいんですよ。まずこの発言の何が問題でしょうか？ではもしあなたの周りでこうした言動があればどう対応するべきでしょうか？一つ目は話に乗っかったり一緒になって発言しないということです。必要な男らしさ、女らしさの押し付け。男は結婚して一人前、子育てが女の幸せ。そしてこうしたハラスメントのことをソジハラとも言います。ソジとはセクシュアルオリエンテーション&ジェンダーアイデンティティという言葉から来ており、セクシュアルオリエンテーションが性的指向、つまり好きになる性、ジェンダーアイデンティティが性自認、つまり心の性を指しています。応用編の最後にあなたにアライになってほしいということをお伝えします。アライというのは LGBT を理解し支援する人を指し、当事者でも他のセクシャリティを知ることでアライになれます。基礎編でお話しした LGBT の基礎知識、セクシャリティが多様であることをしっかり理解し、応用編でお伝えした行動指針を実践していただくことで、今日からあなたもアライになれます。 LGBT が働きやすい職場はみんなが働きやすい職場づくりにつながります。これで LGBT の理解と D&I の組織浸透を実現する e-learning は終了です。お疲れ様でした。